本日のゲスト講座の登場です。常識を覆す掟破りの驚愕の結果を叩き出し、数々の金字塔を打ち立ててきた日本ボディビル界のパイオニア、記憶に新しい2015年世界最高峰ミスターオリンピア212ダンスタイム、日本人唯一、そして日本が誇るトッププロ、ヒデダダダヤマキシ AKA ビッグヒデ、ママだけ現金、これが世界の超絶フィジークだ。
ここでグランプリシリーズ全てのプログラムが終了しました。さあここで最後の発表がございます。まずはスカイオーシャン賞の発表です。失礼しました。スカイオーシャン賞の前にやはりね、僕はかなり今トントンいいよインタビューしていいよといただきました。さあこれ山岸選手にインタビューしてみたいと思います。山岸選手どうもオリンピアという1という第3位おめでとうございます。ありがとうございます。第1回の NPCJ のゲストに招待していただいて、坂部さんはじめスタッフの皆さん本当にありがとうございます。そしてこのショーは皆さんボディビルを楽しむためにやってますので、どんぶり今日楽しんでいただいたと思うんですけれども、これからどんどん良くなっていく団体でありますし、もしかしたら皆さん今日見てますけれども、俺もやってみたい、私もやってみたい、ぜひ来年参加してください。各地でやってます。で最終的にはここで一番を目指してやっていただきたいと思います。応援してます。で私事ですけれども、来年は絶対にアーノルドに勝ちます。約束します。で帰ったら16周年負ける理由が見当たらないので、そしたら来年は絶対アーノルドクラシックナンバーワンになって、そしてオリンピアでフレックスを対決しますので、ぜひ応援をよろしくお願いします。ありがとうございます。皆さん素晴らしい予告をいただきました。山岸選手、来年アーノルドチャンピオンになります。さあそんな山岸選手、明日は212第3位の祝賀パーティーが新宿初台で、失礼しました、初台で行われます。皆さんよろしければぜひ足をお運びください。